岡山県の和気町で行われた和文字焼き祭りの様子をお届けします。毎年8月16日午後8時京都の御山の送り火の代表的な大文字焼きと時を合わせて和気町の観音山に縦65メートル×横75メートルの和の日文字が点火されます。こちらが夜8時になると点火されるそうです。夜8時、いよいよ点火の時間です。よく見ると点火は人が一つずつ点火しているのが見えますね。ちなみに明るい時はこんな感じです。文字の周りに階段がありますね。よく見ると本当に大変そう。感謝。本当にご苦労様です。そして演奏が終わると打ち上げ花火が始まります。
興味ある人は毎年8月16日に行ってみてください。ただし帰りはたくさんの人でごった返すのであしからず。走る全体が人だらけ。ほんまやな、やばいなこれ。